膨らみますね。はしごけしそうになりません。発進停止でうわうわうわやばい。押してるの気分だけど。あ、ちなみにこのトークこの間のあいつも大型免許持ってて大型スクーターに乗ってるのに俺はスクーターバイクターみたいな本当にすごいよね、君のいびき。可愛いスピード出してるとさ置いてかれそうになるよ。だって遅いんだもん。俺の本気走りなんですけど、あーってこの山の中で思いっきり走ってる。あ、でもあと11ヶ月待って。もうあと5ヶ月